相変わらず暑い日が続いておりますが、皆様いかがお過ごしでしょうか。お休みの日の行き場もなく、あまりの暑さに耐えきれず、小川へ涼みにやってきました。熱のこもった体が林の影と水の音に包まれると、ふっと解放されていくようです。小川の水は驚くほど澄んでいます。この暑さでも水はひんやりと冷たく、まるで山から流れてきた清らかな息吹のように、手や足に触れるたび、体の奥にこもった熱を少しずつ溶かしてくれます。スイカを冷やすにも十分な冷たさです。私のおすすめは靴下にサンダルスタイル。一見すると不思議な格好ですが、小さなストレスから解放されるので、安心して水の中を歩けます。水遊びがひときわ自由になります。今日はこんなに大きなザリガニも取れました。娘はいつの間にかザリガニを触れるようになっていて、その小さな手に迷いがなくなっているのを見て成長を感じます。つい昨日までキャーなんて言って逃げ回っていたはずなのに、今日は自信を持った顔で掴んでいる。こうやって自然に触れながら育っていけるのも、東京郊外に暮らす利点なんだなと思います。ザリガニ釣りに没頭する子どもたちを横に、母である私はただひたすらに水に足を浸して真剣に涼みます。頭上ではセミの声がひときわ大きく、木漏れ日が水面に反射してキラキラと揺れる。時間がゆっくりと溶けていきます。風が吹くたびに草の匂いがふわっと鼻をかすめ、どこか懐かしい夏休みの午後を思い出させてくれます。子供たちの笑い声とセミの合唱の中、世界から暑さだけが切り取られて、涼しさだけが体に染み込んでいくような気がしました。いい音。さて、前回編んだお座布団を我が家の猫様たちに日頃の感謝を込めてプレゼントしようと思います。さあ、その反応やいかに。どうぞ。No place on earth I'd rather be. And I could try to just follow the swell, but I'll never find this anywhere else. To all those places on the wall, and none come close as まあこんなもんです。編み物を人に送る時も、色が好みじゃないとか、質感が合わないとか、相性って意外とうまくいかないもんです。こちらとしては最高の毛糸を選んだのにと思っていても、使ってほしい気持ちが先走るほど距離ができてしまうこともある。でも編み物をするようになって、作る側と受け取る側、
両方の気持ちが少しずつわかるようになってきました。とりあえず様子を見ていきましょう。あの後ですね、しばらくカメラを回したままそっと見守っておりました。座るのか座らないのか、一挙手一投足に心臓が高鳴ります。なんかこう試されているような気持ちにもなりますね。どうぞ見てください。座ってくれました。しかもご覧ください。お手手を中にしまっております。香箱座りです。胸の奥からなんということでしょうと、あのビフォーアフター番組のナレーションが響いてきます。本当なら右から左からこうカメラをぐるぐる回して撮りたいところですが、ここは嬉しさをぐっとこらえて、ただじっと見守ることにします。静かに胸が震える瞬間でした。そのね、小さな体がちょこんと落ち着いた瞬間、編んでよかったなと心から思いました。一目一目の時間がようやく報われたような気がします。糸を選んだ時の迷いも、編み目をほどいてやり直した悔しさも、すべてがこの一瞬のためにあったんだと納得できる。しょうがないな、ちょっとだけ座ってあげるよ。そんな猫からの無言のメッセージが伝わってきて、胸の奥がちょっとじんわり。編み物ってただの趣味でもあり、こうして誰かの居場所を作ることにつながるんだなと気づかされました。部屋の空気までなんだかふわっと優しくしてくれます。あーちゃん、気を使ってくれてありがとう。そして編み物というのは不思議なもので、一度完成すると次は何を編もうなんて衝動に駆られるんです。これはもうほとんど依存に近いのかもしれません。次に何を編もうか考える、その瞬間がまた幸せすぎてたまりません。なんかこう手を動かしたくなるんですよね。今回もまたそのもののシリーズです。オフホワイトの毛糸を9玉購入しました。
というわけで今度はですね、模様編みにチャレンジしたいと思います。何せ私はですね、ちょっと恥ずかしいんですが、まだ編み物を始めて4から5作品目なんですね。なので編み図を開いてもわからない記号がたくさん並んでいます。でも一つ学んでは一つ忘れ、また繰り返し学んでいく姿はまるで音楽とか語学の勉強そのものだなとも思います。反復するうちに体や頭が自然に覚えていく。間違えてもまた戻ってやり直せばいい。それこそが学びの本質なんだなと思っています。音楽を教えている時もたまに私には才能がないとか天才じゃないからとおっしゃる方がいます。でも私が思うに大切なのは続けること。続けられる力さえあれば独学でも道は開けていくと思います。ただその途中で道に迷ったり道を修正するために音楽講師がいたりするんですよね。編み物も同じで、私はまだ初心者ですが反復し続けていればきっとおばあちゃんになる頃には編み図を見ずとも自分のオリジナルのニットを編めるようになると信じています。その過程ではたくさん間違えますし、誰かに指摘されることもあるでしょう。でもそれでいい。夫のお母さんや近所のおばあちゃんたちに助けてもらいながら暮らしの中で編み物を学んでいけることがすでに大切な宝物です。今回の毛糸ですが、本ではマフラー用として紹介されているものです。そのもののアルパカウールを使っていきます。首に巻いた時の感触はどうなのか、その点も実際に編みながら検証してみたいと思います。毛糸って手で触った時と身につけた時とではまるで印象が変わるんですよね。ふわっと軽い雲のように見えても肌に触れると意外にチクチクしたり、逆に重みがないように見えても包まれるとしっかり安心感があったり、編み始める時は特に丁寧に、まずは作り目を一つ一つ数えながら土台を整えていきます。ここをいい加減にすると後で歪んでしまうから、目を一つ一つ拾う手に自然と力がこもる。1、2、3と小さく数を重ねていく作業は畑に苗を植えていくような感覚にもちょっと似ていますね。まだ形にはなっていないけれど、これから大きく育っていくものの未来を静かに見守るような気持ちです。棒を動かすたびに編み目が少しずつ形を持ち始めます。積み木が積み上がるように一つまた一つと目が重なっていく。まだ低い塔のようだけれど、確かにそこに積み重ねの跡が残っていくのを見ていると、未来の形がぼんやり浮かんできます。指先の小さな動きが集まっていくと、やがて厚みとなって手に持った時に重さとして実感できるようになる。糸の細さだけを見ていた時には想像もできなかった存在が少しずつ現れてきます。編み物していると指先がだんだん乾燥していきます。この季節ハンドクリームだとしっとりしすぎて
糸が引っかかることもあって、そんな時に愛用しているのがこのロクシタンのネイルオイルです。筆タイプになっているので、まるで小さな水彩筆みたいな色のせるように爪や指先にもさらりとなじませることができます。ロクシタンも香りがいろいろありますので、ぜひ試してみてください。こちらはリンクも貼っておきます。Amazon でも購入できました。すごい爪ちっちゃいですよね、私。遺伝でもあるんですけど、何よりピアノを弾かないといけないので、爪がちょっとネイルしている人からするとびっくりするくらい小さいんですけど、あんまり長いと生活しにくいので短さは保っています。でもやっぱりネイルすると気分上がりますよね。ちょうどその時、横ではムムがちゃっかり使ってくれていて、横に失礼とばかりに私も並んで作業を続けました。一緒に並んでいると、猫も人間もなんだか同じリズムで呼吸しているような気がしてくるから不思議です。さて、模様編みがなかなか覚えられず、外出時なんかはスマホに編み図を保存して持ち歩いています。編み図の記号はなんとなく音符や休符に似ている気がします。最初は意味不明な暗号のようでも、何度も見返しているうちに形が見えて体が覚えていきます。そう思うと、糸と棒が奏でる音楽を自分の手が紡いでいるような気持ちにも。そういえば世の中には何やら便利な編み物アプリもあるそうですね。私はまだ使ったことがないんですけど、増やし目とか減らし目を管理できるとっても便利なアプリだそうですね。もしそんなおすすめのアプリがあれば、ぜひ教えていただきたいです。そういえばチャット GPT に編み図を考えてもらうのってどうなんですかね。もちろんやったことはないんですけど、そのカーディガンを編むにも着丈とかそのサイズをきちんと伝えてアラン模様にしたいとかお願いするとね、編み図作ってくれるんですかね。まあでもゲージ測ったりとか大変かな。なんかいつかハウトゥー本とかなくなりそうですよね。 AI が自分のイメージするニットを設計してくれるっていう世の中がもうすぐそこに来てるというか、もうすでにあったりするんでしょうか。音楽の世界はね、しばらく前から結構騒がれていますけれど、それについてはちょっと話すと長くなってしまいそうなので、またいつかお話できたらなと思います。簡単に言うと、確かに AI が簡単に音楽を作ってくれる時代ではありますけど、まだ私の作る音楽というか私が作りたい音楽は実現できないし、やっぱり生の楽器にかなわないところもまだまだたくさんあるので、感情というテーマで話したら長くなりそうですね。いつかお話ししましょう。しかしですね、マフラーって長いですよね。当たり前なんですけど、最初はよし、今年はおしゃれな一枚はもうと意気込んで始めるんですが、編んでも編んでも先が見えない。
気づけば季節はどんどん進んでいって、ようやく終わりが見えた頃には冬が名残惜しそうに背中を向けて去っていくなんてこともしばしばです。話は変わりますが、今朝ね、ほんの少しだけ秋の匂いがしたんです。朝の早い時間、まだ空気が眠ってるような静けさの中で、ふっと風が通り抜けた瞬間に混ざっていた冷たい気配というか、夏の終わりにしか漂わないあの独特の匂いというんですかね。土や草がほんの少しだけ水分を含んで、夜明け前の冷えを、冷たさをこう抱え込んだまま吐き出すような香りです。鼻先をかすめるだけで、ああもうすぐ季節が動き出すんだと心がざわめきます。とはいえね、日中になればその感覚なんて幻だったかっていうように、太陽が容赦なく照りつけてきますよね。セミの声もまだまだ勢いを失わず、汗はすぐに滝のように流れて、秋なんてどこにもないように思えてしまう。それでも確かに朝のひとときにだけ秋の足音が忍び寄ってくる。その小さなサインを見つけると、不思議と心が救われるようです。皆さん、あともう少しですね。あと少しこの夏を一緒に乗り切りましょう。秋が本格的に始まれば、いよいよ冬支度の季節。冷たい空気に備えて毛糸を広げるだけで、心まであったかくなる準備が始まります。皆さんはこの季節が動き出す頃になると、まず何を編みますか？マフラーや帽子のように毎年恒例のものを編む方もいれば、今年こそ対策に挑戦するぞと意気込む方もいるかもしれませんね。あるいは編み物以外でも、冬を迎える時に欠かさずにしていること、例えばお気に入りの毛布を出したり、好きな飲み物を用意したり、そんな日常の支度があればぜひ教えてください。その一つ一つが季節を味わうためのささやかな儀式のようで、聞いているだけで私も楽しみになります。秋の匂いがしたとはいえ、まだまだ暑い日が続きそうなので、皆さんどうぞご自愛ください。今日はここまでになります。それではまたお会いしましょう。